はい、皆さんこんにちは、アミティ先生です。今日はグッドノーツのチュートリアルをやっていきたいと思います。12月23日にこちらグッドノーツ本、手書きノートブックっていう本が出版されたんですけれども、こちらもうめちゃくちゃ売れております。本当に買ってくださった皆さんありがとうございます。もう本当にね、グッドノーツのチュートリアルだけを凝縮した一冊になっているんですけれども、今日はこの中から一つですね、私のお気に入りのチュートリアルを紹介したいと思います。ちょっと学生向けにはなるんですけれども、こういうですね、教科書に載っているような心臓のイラストとか、あとはなんだろう、めしべ、おしべとか地層とか、なんかいろいろそういう教科書に書かれているような絵ってありますよね。あれってさ、めちゃくちゃ描くの難しいですよね。描けって言われても描けないですよね。それをですね、今日は皆さんに簡単に描けるようになってもらいたいなと思います。はい、じゃあこんな感じのをですね、書いていくんですけど、普通にね、何もないところに書けって言われても多分書けないと思うので、まずは参考のものをですね探していきます。サファリ立ち上げて心臓のイラストが欲しかったら心臓のイラストとかで検索してもらって、この画像タブのところに行くとですね、心臓のイラストがたくさん出てきますね。これをですね、このグッドノーツの方にドラッグ&ドロップして使っていきます。もしくは教科書、自分の持ってる教科書とかを写真に撮ってもいいです。その写真に撮ったやつをドラッグ&ドロップしてグッドノーツに入れていくっていう形でも、どちらでも大丈夫です。はい、で私はですね、今回ちょっ と違うイラストをやっていきたいので、めしべちゃんをですね描いていきたいと思います。はい、じゃあまずですね、この写真でも画像でもいいので、これをですねグッドノーツの方に入れていきます。じゃあそうしたらですね、まずはペンを取っていってください。使うペンはですね、ボールペンにします。 0.6 ぐらいにしたいと思います。で、何をするかっていうと、超簡単で、この上からですね、なぞるだけですね。にゅーんと、なぞっていきます。こんな感じで。そこまで忠実になぞらなくてもいいので、とりあえず綺麗になぞっていきましょう。はい、で、こんな感じで、ある程度ざっくりですね、外側の線は太くちょっとなぞっていきます。で、内側の線というか、こういう細かい線ですね。これは少しだけ細くして描くと、コントラストというかね、全部太く描きすぎたらちょっとずんぐりな感じになってしまいますので、華奢な線は華奢なペンで描いていきましょうね。こういうところを細く、細い線で描いていきます。はい、こんな感じかな。まずは周りをね、綺麗になぞってください。で、次、色を塗っていくんですけど、色を塗るときは蛍光ペンでございます。蛍光ペンを押して、カラーパレットですね。ここからとパレット出します。で、ここで好きな色を選んでもいいですし、ここ、カラーホイールですね。カラーホイールで、この似たような色をですね、選んでください。これぐらいにしようかな。これで塗っていきます。で、蛍光ペンは、二度塗りすると、その二度塗りしたところが、色が、濃くなっちゃうので、重ねたところが色が濃くなっちゃうので、できるだけ、一発塗りで塗るように頑張ってください。一発塗りでシャーって塗っていきます。まあ、ちょっとぐらい重なっても大丈夫なので、できるだけ一発塗りって感じでいきましょう。次、緑ですね。緑を選ぶときはね、あんまりこう超蛍光色にするとバキバキしてちょっと品がない感じになっちゃうので、緑を選ぶときはちょっと黄みに寄せて、ちょっとくすみの色を選ぶのがポイントですね。ビビッド緑は選ばないようにすると、ちょっとおしゃれな大人っぽい感じのノートに仕上がると思います。はい、こんな感じでとりあえず色が塗れました。そうしたらどうするかっていうと、この画像だけをですね消してしまいます。画像を消すときどうするかっていうと、この画像のマークですね、画像のマークでタッチすると画像だけがこうやって移動させることができるんですね。ここのバツを押したら消えるんですけど、ちょっとこっちにずらしてみましょう。そうするとほれ、見えますか私が描いたお花ちゃんが現れました。で、こうしてちょっと上に持っていきましょうか。こんな感じ、
そうするとですね、こんな感じで綺麗に絵が描けてるんですよ。で、もう少しちょっとね、色の感じを深くしていきたいので、色を追加していきたいと思います。今紫で塗ったんですけれども、これもう一回塗り重ねてもいいですね。塗り重ねると、ちょっとより濃い感じの紫になるので、濃くしたい人は何回か塗り重ねるといいと思います。まあ、めんどくさい方はね、そこまでしなくていいと思うんですけど。よいしょ。こんな感じかな。はい、こんな感じで重ねるといい感じになりますね。で、もし消したいとき、消したいときは蛍光ペンだけ消すっていう項目があるんですね。消しゴムを押して蛍光ペンのみ削除っていうのを押すと、例えばじゃあこうやってするとほら、こんな感じでこの色のところだけが消えます。黒い線も一緒に消したかったらここはオフですね。そうすると一緒に消えます。あと色を変えたいとき、じゃあここの緑の色を変えたいとしましょう。これ選択範囲でこの緑のところだけ囲ってタッチタッチでカラーっていうのがあるので、ここで好きな色に変えれるんですよ。見えますか？ちょっと見えにくいね。こうやってくるくるくるって回したらすごくないですか？で、ここもある、ここもあるから、こうやってやったら好きな色に変えれます。このもかな、ちょっと濃くしたいなと思ったらこうしてあげるといいかも。はい、あ、いい感じですね。いい感じですね。真ん中のところを消します。ここ黄色にしたいの、黄色にしたいのでここ消します。で、黄色ちゃんをこういう感じで重ね塗りします。はい、こんな感じかな。どうですか？ちょっとこの本物と近い感じまでいったと思うんですけど。で、まあこれこっちに移動することもできるし、画像はもう消しちゃって大丈夫です。画像は消して、あとはもうこれを好きなところに配置して、周りに、線とか文字とかをいろいろ変えていくっていう感じですね。で、そうするとこんな感じのですね、すっごく綺麗な理科ノート、おしゃれ理科ノート、これどうやって書いたのって褒められるような理科ノートが作れるようになりますので、ぜひこんな感じで試してみてください。はい、ということでですね、今日はこちらのグッドボツ本の中からですね、おすすめを紹介させていただきました。他にもですね、本当にたくさんいっぱいあります。総勢23個のチュートリアルがこの中に入ってますので、初心者から上級者の方までぜひ買ってもらえると嬉しいです。はい、ということで今日は以上です。バイバーイ。